東海銀行カードローン、皆さん主人公だ。はい、皆さん、ちょっとやばいですよ。やばい。これが、皆さん聞いてください、まだ事実かどうか決まった情報ではありませんが、韓国では毎年ママが始まる前になんかラインナップ、この出演者のリストがなんか流出されたみたいな感じでネット上でなんか流れるんですよ。いや、これだってみたいな。でもその中で、やばいですよ皆さん。とにかく私が皆さんに見せたい動画があるんですけど、皆さん、私がこう言ったのを覚えてますか？ちょっと待ってください。なぜなら先輩グループの JO は韓国の音楽番組に出演しましたし、20も必ず絶対いつか出演すると思いますので、本当に嬉しいです。はい、皆さん、とにかく私が予想したんじゃないですか。必ずいつか出演すると、20も韓国の音楽番組に。それがなんと、皆さん、これ見てください。皆さん、ここで見たら、2021年のママの1次ラインナップ BTS TWICE、 2次ラインナップ STRAY KIDS、 80s、 TOMORROW X TOGETHER、 3次ラインナップ SEVENTEEN、 1次 NCT、 レッドベルベット、 ESPA、 4次ラインナップイヒョリ、バクジニョン、サイ、ボア、ストリートモンファイターっていうそのオーディションがありましたね。それ、そして5次ラインナップ、ここは海外なんです。ジャスティン・ビーバー、 AKB48、 20 JO1。 皆さん、これはここの中で もちろん韓国の中で話題になってるのが、え、マジでジャスティン・ビーバーが出てくるとっていうのが話題になってますけど、これは多分なんかハイブとのつながりがあるんじゃないですか。ジャスティン・ビーバーって同じ事務所とかそういうのあるんじゃないですか。だから、まあ、可能性ありっていう感じの話もあって、私はジャスティン・ビーバーよりも逆に20の方が驚きました。それでめちゃくちゃ嬉しいです。で、ここのこのブログだけあることじゃなくて、本当に他のところでももうすでにこういう感じで 20JO1、 もうこれはルーマーなんですよ。ただ噂ですけど、これは絶対もう噂でたまたま20が入ることは、さすがにそういう噂っていうよりやっぱり私は事実だと信じたいです。だからめちゃくちゃ嬉しいですし、私はなんか前の動画で最近なんかそれも上げたんじゃないですか。ママで INI JO1 出演してほしいみたいな感じですね。INI の可能性も高いみたいな、そういう話もしましたけど、なぜかここにまだ INI はないですけど、まだここから追加される可能性も十分ありますし、ここでなんか変わる可能性も十分ありますけど、今まではほぼこの通りになってって、またなんか追加されたり抜けたり、でもほぼこれとあんまり変わらなかったのが今までの歴史でしたね。でもここで追加されるのも十分ありですし、もちろん確定じゃないですので、20が出演するかどうか分かりませんが、なぜ私がちょっと事実だと信じたい理由は、今回はですね、ちょっとまあまあのコンセプト自体が結構 JYPark さんと、JYPark さんが、ドキュメンタリー、そういう予告編みたいなところでも出ましたし、 JYP パーティーが確定なんですよ。 JYP パーティーが確定なので、やっぱり JYP のアイドルが全員出演する、そういう形になると思いますよ。それで TWICE、SKIZ、1、20まで、こういう感じでバクチニョンさんもこう言いますし、だからもう毎日、JYP の毎日じゃなくて、こう1から5まで JYP のアイドルはいるということで、 JYP パクさん本人も含めてですね。だから今回のコンセプト自体が、JYP パクさんの役割は結構大きいらしいですよ、コンセプト的に。だから JYP パーティーが確定なので、 DJU の可能性は高いと。そして JO1 だけはここに書いてますけど、 JO1 と INI もまだ私は可能性あると思いますので、とにかく皆さん、私が本当に20話動画でもなんか今年はなんか韓国デビューあると思いますよって言った動画もあるんですよ、皆さん。ちゃんと探してみた。でももしかしてこれができたら、皆さん、私の予想が当てましたね。
会うことですよね。だからお願いマジで NiziU のチャプスティングめっちゃいいですので、これ韓国でもしかして韓国語バージョンで歌ってくれたらめっちゃ嬉しいと思いますよ。だからとにかくこういう噂が今結構流れてますよ。こういう感じでこれ初めて言いますけど、とにかく NiziUJ はこういう感じで、なんか普通に韓国の人々はジャスティン・ビーバー、ジャスティン・ビーバー出てくるとみたいな感じで話題になってますけど、私にはこうなんか日本人アーティストがやっぱり目立つんですよね。そして20やばいですよね皆さん。だから本当に、はい、とにかくこういう感じで、私とりあえずこれは皆さん事実ではありません、まだ確定にもなってないですし、ただこういう今まではこういう予想通り、まあほとんどなったっていうことは事実ですよ。だからまあちょっと楽しみにしてもいいんじゃないかなと思いますよね。はい、とにかくこういう情報を皆さんにお伝えすることができてとりあえず嬉しいですし、皆さんももうちょっと楽しみにしながら待っててもいいと思いますよ。とりあえず皆さん NiziU のファンの皆さん本当におめでとうございます。とりあえず、おめでとう。あ、こうしてもしかして出演できなかったら私本当に怒られますので、とりあえずこういう噂でも NiziU が出てきたことだけで私は本当に嬉しいです、ね。はい、そして JO1 ももう一回出演できたら2年連続じゃないですか。だからそれもめちゃくちゃおめでとうございますね。まだ確定じゃないですか。そしてここで INI まで追加されたら、私の予想は全部当たったことで本当にですよね。お願い、 INI まで、それで NiziU、JO1、INI まで、お願い。はい、皆さんも一緒にお願いしてください。お願い、マジで。はい、皆さん、とにかくまた新しい情報があれば皆さんお伝えしたいと思います。ってことで、でも私が最近NiziUスカウトを見ながら感じたのは、NiziUの韓国語がすっごく上手になったと私が何回も言ったんじゃないですか。NiziUスカウト見ながらなんかすごく上手だと本当に。でもその実力がすっごく伸びたんですよ。ってことはこう忙しい活動の中で韓国語もすごく一生懸命にしてるってことですね。NiziUスカウトを見たら前に比べたらもうちょっとなんか韓国語がなんか自然に出てくるメンバーもなんか見えますし、だからなんだか私たちが知らないサプライズ活動が待ってるんじゃないかなと、そう思ってますよ。